ヒデさんの動画です。クロキン、クロキン、あ、クロキン、あ、こっち、はい、クロキンということでね、まあ、各社、まあ、いろんなね、テーマを持って、いろんな製品のシリーズ化っていうのをしているんですけれども、はい、クロキン、ご存知ですね。はい、藤屋さんが出しているこのクロキンシリーズっていうのがもう、群も群を抜いて、まあ、バカ売れしてる商品だというところですね。こういったですね、ストリッパー、レンチ、ニッパー、プライヤー、ペンチ、ドライバー、ビット、モンキー、まあ、腰袋ということでですね、まあ、とにかくこの、まあ、黒ベースに、まあ、こう金の差し色がね、どれも入っているような感じで、まあ、非常にかっこいい見た目、高級感があるということで、まあ、大人気の製品でございますよ。1年ぐらい前なんですけれども、まあ、当時のね、あの時に出てた全製品っていうのを私あの動画で細かく、紹介してますんで、そっちの方もチェックしていただければと思いますんで、よろしくお願いします。はい。というわけでね、そんな全商品を紹介しておきながら、ヒデさんなんとですね、クロキンパートナーショップじゃなかったんですよね。はい。なんですが、なんですが、はい。2024年、5月1日をもって、ついにですね、ヒデさん、パートナーショップ認定と。いうことで、この盾までいただきました。ありがとうございます。はい。ついにですね、クロキンのパートナーショップとなりましたので、まあ、ぜひね、クロキンファンの皆様、うちの方に来ていただければと思いますんで、よろしくお願いします。パートナーショップになると、じゃあ何どんな特典があるのって話なんですけれども、製品がですね、まあ、新製品ですっていうものが、一般店に出回るよりも、1ヶ月ぐらい早く、皆様に、紹介することができます。購入できるってことですね。1ヶ月早く購入することができる。僕であれば、まあ、YouTube とかで1ヶ月早く、まあ、紹介していいっすよ、みたいな感じになるのかな。で、昨日5月20日に、SNS 情報解禁となったこちら、はい、鍛造クリッパーということで、今日はね、これをちょっとおしゃべりさせていただこうかと思いますんで、じゃあちょっといつもの撮影場所に戻りましょう。はい、戻ってまいりました。店内撮影緊張しますね。光栄だったかも。はい、すいません。というわけで改めまして紹介しましょう。はい、こちら。藤屋クロキンのですね、鍛造ハンディクリッパーという製品が発売いたします。ですね、発売いたしますと、ちょっと濁させていただいたんですけれども、SNS 等での情報解禁日っていうのが5月20日となります。だから僕みたいな人間が喋、っていいぞっていうのが5月20日ですね。ちょっと1日遅れちゃってごめんなさい。で、皆さんがですね、購入できる日っていうのが、5月の28とか9とか、それぐらいが最速になるんじゃないかと思います。というのは、5月27日月曜日に、藤屋さんを、この製品が出荷されるっていうのが最短になるんですね。ってことは、早くても翌日。まあ、大体商品登録とかね、陳列とかがあるんで、まあ、2日か3日ぐらい遅れると思いますんで、まあ、5月30日ぐらいがね、早くに並ぶ店なのかなというのが情報でございます。で、このお話っていうのはあくまでクロキンパートナーショップ、最速で並ぶ店のお話でして、パートナーショップじゃないお店になると、多分ね、6月27とか8とか、まあ、とにかく6月末っていうのが、まあ、一般のお店さんに並ぶイメージとなります。私の動画に付き合ってくれてる方っていうのはね、大体いつも僕がオンラインストアの方に誘いますので、まあ、その話も必要なんですけれども、オンラインストアのちょっと縛りも、ございましてですね、クロキンパートナーショップといえど、5月28日とか9ぐらいからね、お店に並びますよって言ってるんですけれども、お店に来ていただいて販売っていうのは OK なんですけれども、オンラインストアに掲載していい日っていうのが、6月の末となりますので、まあ、ちょっとヒデさんで買いたいんですけどとかっていうね、ありがたい声頂戴できると思うんですけれども、オンラインストアに並べるのはうちとしては6月末となりますので、まあ、ちょっと、お気をつけくださいという形ですね。まあ、どうしても欲しいって方はですね、ちょっと LINE の方をいただけましたら、店頭の方でね、対応させていただこうかと思ってますんで、まあ、LINE の方でお声掛けいただければと思います。はい、じゃあ製品のお話の方をさせていただきましょう。皆様、何番線まで切ってます?何番線っていうのは、これ、ま、8番とかね、10番とか、まあ、12番とか、まあ、いろんな太さの番線があるんですけれども、まあ、私調べでは、関西系の方がですね、8番。極太ですね。8番を切っているという情報を得ました。8番って言うと、普通のこの片手タイプのクリッパーでは切れませんので、おそらくこの
両手持ちタイプっていうんですか、こういったもので、切ってるっていうのが関西の方で、まあ、最近はね、関西の方でも、10とか12が多くなってきた。で、片手のタイプも増えてきたのかなと思います。で、関東の方っていうのは10とか12っていうのがメインなので、片手タイプ、まあ、こういうものを振り回して使っていらっしゃるのかなと思います。で、関西の方が今両手なのか片手なのかっていうのが、まあ、ちょっと僕の動画の層どっちの方が多いのかなっていうのは気になるところですね。はい、じゃあこの製品拡大しましょう。単造仕上げにすることでなんと、今までできなかった8番番線まで切れる片手タイプのクリッパーという形になりました。関東の方は8番使わねえぞというのかもしれませんけれども、まあ、今までのね、10番線12番線っていうのを今までよりも軽く切れますよ。じゃあ関西の方、おや俺8番線切るからこれじゃないとダメだったんだよねって方も片手でいけるようになりますよっていうのがこの新製品の特徴でございます。もちろんその両手持ちタイプよりは、まあ、手にかかる負荷って握んなくちゃいけませんので、まあ、いやきついでしょとかって話あると思うんですけれども、やはりですね、左手が空くっていうのは非常にメリットがありまして、なんかこうじゃあバツンって切った時に、まあ、その今結んであった部材がガラガラガラって崩れるかもしれない。あとはじゃあ高所にいました、なんかじゃあ体を支えるために両手を使って作業するっていうのは怖いので、まあ、片手はなんかこう体の支えで持っておきたいですよね。で持っておいて、まあ、どうしても片手で切りたい、そういった場面でこの片手っていうのはですね、まあ、非常に有利に働くのかなというところでございます。片手っていうのを結構ね、ここの製品っていうのはまあ強くワードとして言ってまして、片手でやるってことは、まあ、ストッパーがよくこのお尻の位置にあるカッターっていうのはあるんですけれども、片手でやりたいから解除の位置がここで開いてロックができるという形ですね。解除したら開く、これにバネが入ってますね。バネが入ってるんで自動で開く、作りなんですけど、このバネがですね、普通のあの丸バネじゃなくて、四角いバネを使ってるんですね。それがね、耐久性のあるバネですよっていうのも、一つ謳い文句となっております。はい、あとはまあ当然ですけどもね、落下防止ケーブルをつけられるカラビナがついてます。あとはまあ、工具差しに刺す方もいると思うんですけれども、まあ、こういったカラビナに引っ掛ける方もいると思います。まあ、この位置につけると思うんですけれども、はい、10倍の、太径のカラビナまで対応した、ここあ穴があるっていうのも変な言い方なんですけども、10倍のカラビナまで対応してますよという形ですね。はい、じゃあ試してみましょうか。ですね、まあ、カットしてみなさいよって感じでですね、8番番線を僕にくれたんで、これを切っていきましょうか。はい、じゃあこれ8番ですね。ロック解除して、開いて、で、この開きが、ちょっとね、手の、まあ、そんな小さくも大きくもない普通の手なんですけど、この開きがでかくて、握りづらいなっていうのはちょっと思いました。なんですけど、ちょっとこれのいい話っていうのはまた後でしますんで、まあ、ちょっと開きでけえなと思いながら、じゃあこうでしょ。で、切れるかって言ったら、やっぱね、8番番線はきついんですよ。なので、今このまま触ってましたけど、おそらく皆さん8番番線を切るときは、手の位置がね、この後ろの方、一番力の入るとこで、こうやって、はい、切るんじゃないかと思います。嘘っぽかったんで、もう一回流れていきますか。だから、多分、腰から出した、解除した、開いた、この位置だと、多分しんどいんですよ。なので、一回持ち替えて、手のね、後ろの方になって、切るという感じだと思います。ちょっとね、今の、私の、切断がね、多分すごくお前無理してるよねっていう切れ方に見えたんじゃないかと思いますんで、ちょっとリベンジさせてください。ちょっとね、今手が滑ったんですよ。はい、皆さんこういうね、手袋してると思います。いきます。もう一回差し替えこうかな、はい、出しました。ロック解除してるから多分手の位置が前、ここだと多分あ全然いけるわ。ちょっと待ってね、うん、ちょっと今きついかなって思ったら、あ、いけるわ。ごめんなさいね。
素手でやるもんじゃなかったです。ちゃんとね、グリップの握力の入る手袋を使えば、はい、軽く切ることができます。すいませんね、ちょっと今カットする場面、カンニングペーパーを作ってなくてですね、喋りがしどろもどろになってるんですけど、はい、じゃあですね、今は、まあ、その、このね、製品の特徴である8番番線が切れますよっていうのをやったもんだから、まあ、こんな無理するものをね、うえーとかって今切ってましたけれども、まあ、皆さん、メインで使うのがこの12番だったり、まあ、10番だったり、こういったものだと思うんですよ。だから、そもそも、こんな開かないんじゃないっていうとこですね。もう、ここで、ロック解除したら、これぐらいしか多分開かないんじゃないかと思うんですよ。これだったら、待って、どうよっていう話。12番？はい。この位置で8番切れって言われたら、ちょっときつい。やっぱきついですね。はい。きついんだけど、切れますよと。切れますよと。はい。そういった感じでございます。はい。というわけで、いかがだったでしょうか。ちょっとね、私の今までの動画で皆さんに刺さるかなっていうのが、まずこの単造ハンディクリッパーだったんですけれども、あとですね、同時発売で、ライトモンキーのギザなし、ライトショートモンキーのギザなしってことで、全8アイテムが出るんですよ。これも同時に。これもね、サンプル品が届くというか、まあ、次のね、発売日になっちゃうかもしれないんですけれども、まあ、来ましたら、まあ、ちょっとご紹介考えてますんで、お声掛けいただければと思います。はい、というわけで、以上、秀久の午後でした。お付き合い、ありがとうございました。ご視聴、ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。